そう、デコのマークもいい感じやしな。これってインド人ほんまやってデコの。すごい人の量。ほんまに人の元分かるどこから多い。また挑戦したい。メアリージェン、君に会ったのは19の頃、憧れのインディアの聖なる川のほとりで、見知らぬ旅人の瞳を覗き込んだ。船乗りのおじいさんが連れててくれたメアリージェン。時が止まった。仲間はうなずいて、ぬるいシャワーを浴びた後、安宿のベッドの上でぐるりと輪になって浮かんだメリージェン。緑色の風と七色のメロディーを呼ぼう。溶けてしまいそうな私服の
出国して、タイはい、インドに行ってもらって、はい、アイケンの理解はね、そこはとりあえずはバンコクからコルカタ行って、コルカタからオバラナシで、オバラナシの何時ぐらいですか。オバラナシは明日の9時半ぐらい。9時半。とりあえず無事バナナシ インディア到着着きました。続いてからもすでにちょっとインディア食らいすぎてるっていうめちゃくちゃな、まあ、すごい空港でやばかったもんな。みんな彼氏彼女ぐらい、なんていうの、密着度な。でも全然向こうは気にしてないけど、それがなナチュラルで普通っていうな。ほんでまあワラナシについて、インドについても僕たちはフライドライス、味はうまい。正直海外の方がうまい。うまい。うわーやばいな、やっぱこれもわーってして、うわー、いや結構、いやまあ動画ではな分からんけど、このほんまにジメジメしてもわー、分かるわ、匂いも意味分からん。どう本場の、うまマジで、あ全然辛くない、マジでめっちゃうまい。そうデコのマークもいい感じやしな。これってインド人ほんまにテレくの、テレ食べる、あカレーも、熱くない、日本語がめちゃくちゃうまい、サンチャさん、ほらただいまバラナシ着いて初日の夜、目の前には聖なる母、目の前には聖なる母、ガンジスリバー、ガンジスリバー、マリ暑そう、え、こんな暑いなの、こんな暑いのもう入ってるマジで、なんでマジでめちゃめちゃ暑いねんだよ、暑そうやんな、持ったら暑かったもんな、みんな飲んでんもんな、私は頭、肘に頭当てるめちゃくちゃいいやろ、めちゃくちゃやばいな、大統領来るらしいなあ、今日なんかあるって言ってたもんな、すごい人の量、来ましたー、ナマステー、ナマステー、これが100ルピーの200円の定食、これスペシャルダイニング、スペシャルダイニング、このアグアも集めたい、あそこのそこから出てきた店これ100ルピー安いよな、それ100ルピー安い、安いよな、だってなあの今日の昼間のやつと似てんもんな、あスパイシー、もしかして来たかも、ついに、うわマジか、カレーしかないんかな、インドって、まあ確かに4食連続カレーやでか、カレーもんか、
辛い。辛いんか。こういう店の雰囲気です。ちょっとインド、相当パンチ効いてるな、この子。やばい。今さっき相当出たんだけど。今まで来た国の方がちゃんとくやわ。なあ、えぐい、ほんまに。一人の存在感が日本人5人分から12分くらいある。なってんな、マジで。で、量がすごいから、もうほんまに情報量っていうから。そう。バイブスも高いし、ね、えぐいよね、マジで。よかった、毎日飲むと分かるどこから美味しい。ありがとうございます。こちらの有名なバタートースト。バタートーストに対してバラの新規。いただきます。牛の後ろには犬。もうちょいまっすぐ行くとまたまた牛。牛めちゃくちゃおる。どないでっか、唐揚げは久々の。めちゃめちゃうまい。やっぱり何か、何だろう、カレーに当たってんかな。腹痛いよな、今カレーと。だから昨日のあれちゃうか、水道水ガブ飲みしたやつじゃん。水道水ガブ飲みは絶対聞いてると思う。絶対にインドで水道水ガブ飲みはあかんからな。インド人でもな、普通のペットボトル買って水飲むのに。せんかったら攻撃してけんやんな、さすがに。ただいまバラナシの泊まっている宿の屋上でございます。なんで本欲しいの。なあ、こんにちは。ナマステー。ナマステー。今日は人生てか、まずインド来て、はい、思いっきり体調崩した。崩した、俺も崩した。洗礼受けたな、早くも。多分水道水ガス飲みか、うん、屋台のあれ。そうやな、食べ過ぎ。だから今日は筋トレして、はい、体の調子を整えていって。まずテストステロンを上げないと。そうやな、間違いない。ジムじゃなくてゴールドジム行っていきましょう。いや、これどことなくインド感ちょっとある。やっぱマジでエッグサンドイッチ。フライドライス。どう？もうほんまインド。あ、インドなんや。もうインド感消されへん、やっぱ。もうこのどこにおっても24時間365日。インディア。もう完全にそれ。もう、なんていうの、食らってる。なあ、やばいよな。ほんまに全部インドやもんな、マジで。どんだけ、定額でインドから目を離そうとしたの。どこ降りてもインド。うん、どこ見たい。どこの空気かをやったらいいんだよ。何食うでもいいんだよ。ほんまにな。ソース。あ、ソース。スパイシーソース。トマトソース。あ、トマトソース。あ、何食べちゃう。センキュー。これ取れないの。あ、馴染みあるわ。めっちゃ素手で。すごいね、玉ねぎ、もみ。ほんでみんな顔濃いな。
わどう、まあ、その感じはどうですかね。毎日これやわ、思い出、思い出を残してるメモリー、Japan, you from? Osaka. Do you know? Osaka. Yeah, I hear about. Yeah. Yeah. Have you visit? Have you visit Japan? No. No. I will go in future. When I earn here more money, then rich, then you go to Japan. Okay. I'm waiting in Japan. 夜までゆっくりと。今日は。はい。まあインド着いてとりあえず1週間ぐらい経つんやけれども、うん、あの何もできんかった何もできんかったな。理由としてはまず着いた次の日に食ったカレーで食当たりした、プラスその免疫下がってる時にクーラーつけっぱなしで寝たせいで風邪ひいてそれを結構持ってかれてますなあ。食前になかなか今は、時間的には10時なんやけど、このホテルチェックアウトして、うん、今日の夜11時に寝台列車に乗ってデリーに移動します。デリー、そういうデリー、デリーはこういう朝食やな。ムクがそう、めっちゃ多くインド感なムク、そうやな、優しすぎる、マジでだいぶ優しいなちなみにこのなブレックバースは2回目っていうね。朝の9時45分にニューデリー着きます。まあ順番はな、抜かしてくるっていうね、デリーファーストか、確かに。お、涼しい、うん、あ、こんな感じなんや。今から、はい、すごいな、デリー、ニューデリー、ニューデリー。ニューデリー到着、長旅お疲れさんでした。寝台列車お疲れさんでした。もうみんなめっちゃ優しい。チェックイン後にドリンクをいただけるサービスがついております。What time can I use gym?ではこれに乗って観光していきます。ニューデリーラストデイズ。OK thank youThank you very much. Let's go. ただいまニューデリーからオールドデリーに観光しに来ています。タクシーでですね、もうここから降りずにこのもう車で回るという4時間のツアー。こちらがまず、料金に関しましては1400ルピーということで2800円ぐらいで。
結構こいつに厳しめにチップを要求されています。だから最後に500ぐらいチップは出そうかなっていうふうな計画こいつを最後喜ばして日本に帰りたいと思います。さっきも怒られたしな。あれが有名な赤い壁、赤い城、赤い城です。こちらがかの有名なマハトマガンジーのお墓です。ガンジーというのは非常に有名なイメージで、すごく有名な人かっていうと、うん、あのユナイテッドアローズっていうアパレル知ってますか？知ってます。それを作った人です、ガンジーという。そうなんですか。そうです。ユナイテッドとか言ってるけどアローズとは書いてませんけど、こちらインディアンゲートでございます。インディアンゲート、それは、どういうゲートかと言いますとですね、インドが、独立をした時にインディアンゲート、インディア What's gate? What's happen? What's happen? Here is the 26thJanuary is the Republic Day. Independent Day. Yeah. やっぱりね、独立系です、これは。やっぱこの形でどこの国が独立系の時に建てられがち。これはなんちゃらテンプルです。ここまでしかない。すげえ、なんかすごい。しかも入場料いるわ。これは結構アラジンとか出てきそうな、なんか、ね、What's happened this temple?It's a Lakshmi Narayan temple, Hindu temple. A Hindu temple? Yeah. Well, very popular there. Yeah, it's very popular. It's the old, I think so, it's 52 years old. 52 years old, Rashi. 52 years old. Very, very Hindu people that like the temple. I'm going to put a chip on it. Yes.どっちか。そうですね。50か500。そうです、ゲームです。この人にでは結構見てんで、しっかり Thank you very much。 ビデオビデオゲームゲーム。オンリージャノオンリーゴト。さあどちらを選ぶのでしょうか。Thank you, bye。 え、結局結局2つとも負けたん？なんか…かわいそう。はい、ナマステ。ナマステ。今から日本帰るんですけど。帰ります。ホテルから空港までタクシーで。ねえ、さあ帰っていきます。ついに日本に帰っていきます。なあ、全部感じたな、さっきの飯で。